どうも、こんばんちは、キヒトです。今回はね、こちらのゲーム、メイド戦闇駅でいいのかな？はい。というね、フリーホラーゲームをプレイしていきたいと思います。ストーリーはね、始めるとちょっと出るんで、早速始めからやっていこうか。次は、闇駅かな？お出口は左側です。聞き覚えのない駅名を聞き目を覚ます。どうやら寝過ごしてしまったらしい。早く帰りの電車に乗らなければ、乗り換えらなければっていう感じみたい。なんか、キサラギ駅みたいだよね。リハロ ASD レンダー。選べるカメラ操作。感度高え。でも感度設定とかないからな。こっち行けない。感度高えな。この券売機で帰るための切符を買えそうだ。〇〇駅までの切符は、6文。6文って現代の金じゃねえじゃん。手持ちのお金では買えないみたいだ。おお、いつの時代だ、6文って。あ、開いてる。これおお、一文線。おい、この、そんな、一文二文の時代に電車ってなくねえか時代がおかしいぞ。なんかいる。なんかいるぞ。あ、なんだこいつ。足元からなんか出てきた。なんかすげえ券売機、お前並んでる人いるんだけど。なんかいるわ。頭から炎まとってやついるわ。やばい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 。なんか追ってきてる。俺の方が早いのかこれ。ああ、すごい並んでるんだけど。みんな買ってるね。わお。わあ、そういう感じね。ゲームオーバー。なるほど。基本的にあの下から出てんのは自分を拘束してくるやつか。足止めしてくる感じ。これはあれなのか。お金ある場所は固定？多分こういうやつは実害ないんだろうな。首なしで頭から紫の炎出てるやつは、実害があるってことかな。いけないんだ。あいつが閉じてる。ダッシュとかはないね。常にダッシュしてる感じ。だから、まあ、でも、さっきの見た感じ負けんのかわかんないな。見つかった場合。おお。いるね。これはやばくないか。お。入れるとかある？これないよね。しゃがむとかもないし。大丈夫っぽいな。みんな並んで買ってるね。まあ、あの足元から出てくる手は何をしてくるか、とか、いつ出てくるか分かんないっぽいな。特定のところで出てくるとかある？さっきここ出てきたけど。出てこないね。ってことは決まったところで出てくるわけでは、ないっぽいな。あ！もう一問あったぞ。音が地形。おー、びっくりした。あ、なんか追ってきてねえか。おー、ついてきてるぞ、あいつ。勘弁してくれ。あいつに追われながら俺は回収しなきゃいけないのか。
いや、全然距離はあるし、駅めっちゃ広いけど。危ね。これ全部のボタンを押さなきゃいけないっぽいな。いや、地形。お、こいつをなんか巻く方法ねえのか。もう一問あったぞ。一生ついてくるんだけど。おう。ダメだな。一生ついてくるな。おい、あいつに追われながら回収してにはならんのか。まあ、追いつかれることなさそうっぽいけど。お、ちょっと距離が離れた？あ、消えたっぽいな。離れたっぽい、ようやく。たく、しつこいやつだったな。あと3問。1問っていくらなんだ？かなり広いな、この駅。一周回って遭遇とかやめろよ。いけないんだ。まあでも追ってくんのがあいつ一体だけだったら、ここまで問題はないっぽいけどな。改札。マップがどうなってんのかわかんないね。あいつの燃えてるような音するけど。持ってるか？あそこ最初の、さ、ぽいんだよな。最初のところ、出て右に曲がったところっぽいんだけど。自販機はね。あそこ一周したっぽいんだよな。で、どうなってんだ？あ、ここ、さっきのところか。あ、いや、でも、ここ、行けるな。あったぞ。一問ゲッチュ。これだと二問だ。あと行ってないところ。わっつ。ここ最初のところじゃないのか。そうだよね。ここが多分最初のところなんで。ってことは、俺が見逃してるところが。どっかにあるっぽいな。基本改札は降りれないから、まあそう考えるとそこで広い感じではなさそうだな。真ん中通ったけど、そこ繋がってる感じだったもんね。行けるところは、こっち行ってないかな？多分。あった。よし、5問。あと1問だ。まあ、あいつも、どっか消えてるっぽいな。音はするんだけどね。めちゃくちゃ炎。オーマイゴッシュ。もうスピード上がってねえか、あれ。やばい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 。これ、捕まったら終わるな。これはなし。危ね。
今扉出た瞬間に出てくるんじゃないかと超警戒したわ。やっぱ出てきたわ。あぶね。やばいぞ、本気出してきたか。でも音がね、結構近く感じるけど、振り返ったら結構距離あるみたいなパターンあるからな。やっぱ結構距離あるね。音めっちゃ近いんだけどね、聞こえるんだけど。実際は結構、まあ距離は離れてる。あと一問だ。この謎の、危ねえな、お前。接触されても、キサラギ駅って書いてあるわ。闇駅。おぉ、そっち駅入ったらキサラギ駅だぞ。あの有名な映画にもなった。お前らいつまで切符買ってんだよ。切符の買い方もわからないのか。あとどっか一箇所行ってないところがある、俺が。あぶね。急に来るもん。扉のやつはね、完全に殺しに来てたね、俺のこと。さっきの。なんとなくなんかね、予想したんだよな。扉開けた瞬間、あ、出た瞬間来るんじゃねえかっつって。予想的中しましたね。だいぶ距離がある。どこだろうな。これさっきのところ来ちゃってんな、多分戻って。変な。あー、あった。ここから来てなかったの。でもこれやばいな。あ、いや、そりゃなくねえか。もうどっから来ちゃう今。よし、券売機に戻る。6取ったぞ、6個取ったぞ。そこもうすぐだったよね。捕まんなければ。OK、覚えてるよ。道覚えてるよ。そんなに複雑ではない。覚えやすい道だったね。あとは手に邪魔されなければ。よしよし、6問拾って、これで、無事に帰れるかな？ゴー！お金を使って切符を購入した。電車の乗り場は一番改札です。乗り場開くことはないようだ。落とし物にご用心。最近落とし物をするお客様が増えています。特に運賃は紛失すると切符を買えず、帰れなくなってしまう恐れがあります。お気をつけください。一番ってどこよ？ああ！一番ホームってどこや？なんか番号ありました？ここ何番ホームですみたいな。どこよ、一番ホーム。あいつが来たところ？あれか？あれの番号確認。あ、1っぽいぞ、あれ。1番ここだ！
お、キサラギ駅じゃねえか。大丈夫かよ、これ。お、お、俺の帰る道、キサラギ駅なのか？気がつくと私は病院のベッドの上にいた。帰宅中にホームから線路に落ちたらしい。自分のいた駅のことを医者に話したが、死に瀕するとそのような夢を見ることがあると言われた。うん、まあ、あれだったね。あの世とこの世の狭間の場所にいたってことか。でもあれだね。逆に、キサラギ駅に行きの電車に乗って帰れたってことだよね。うん。なんか、世間ではね、キサラギ駅に行くとね、もうやばいって言われてるけど、帰れないって二度とね。逆に、ここの話では、キサラギ駅行きの電車に乗ると帰れるっていうね。そんな話でしたね。はい、というわけでね、メイド線闇駅、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひともね、チャンネル登録、高評価などしてくれたらね、励みになりますので、よろしくお願いいたします。というわけで、次回もよかったら、また見に来てくれると嬉しいです。それでは。